いや何この絵。今日はね、あの肉動画なんですけれども、その前に悪い人の後編ぜひまず見てから、まずこっち来てください。はいどうぞ。はい見てください。はいどうでしたか。それでですね、今日の6時から演劇夏公演のブルーのチケットが売り出されてますけれども、もしかしたらもう売り切れてるかもしれないんですけど、まだ売ってるかもしれないので、よかったらね、あの詳細欄からチケットを見てみてください。皆さん、お肉の世界へ行ってらっしゃい。おはようございます。おはようございます。パンドラの箱を開けた時、あなたは救われることでしょう。さあ始まりました、パンドラの箱。今のところ恐怖しかないですけど。はい、バレンタインデーにですね、はい、初さん肉を食べてください。ほう。俺ちょっとこんなの知らなかったんだけど、見てくださいこれ。選べる国産和牛カタログギフトと。牛肉のカタログ。何のお肉でもいいですよっていうことで。嘘だ嘘だ嘘だ。選んだんですよ。あ、もう選んだんですか。山形牛の特徴は赤身の美味しさ、うん、これじゃないかなと。もう散々選んだんですよ、いろいろ。じゃあ俺実は迷ってて。ずっと迷ってて、はい、山形牛って言ったじゃないですか、赤身美味しい、うん、こっちはもう山形牛のつもりでいたよ。鹿児島牛だったら、うん、ももステーキが 300g 3枚入りなの。島牛いっちゃいます。シコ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 。何しん何しん何しん。このこれとかこれとか。あ、もらい物。これいただいたものです。いただいたもの見ててください。はい。今日はこれです。ん、肉しか信じない。肉。はい。肉。来たんですよこちらに。シールドで。でちょっと一体どういう風に来てるのか全然わからないんで、あんま肉頼んだことないです、ね、ないない。どうなってんのか果たして。あ、さあこれ。うわー、うまそう。え、鹿児島黒牛って呼ぶの。鹿児島黒牛かな。 300g ですよ。今日はみんな肉食えるんでね。やったー、いきますよ。はいはい、チーズ。え、あ、おーおおおおおお、あ、こういう感じなんだ。うまそう。今日はまたいつものようにお肉をやっていきたいと思います。肉肉。ほぼほぼ常温に戻りまして、いやいや肉が食べれるぞ。で見て、これ前もらったいただいた、はい、この岩塩のプレートと、はい、あとこのシーズニングで味付けしていきたいと思います。いくよ、全部シーズニングつけます。はい、わかりました。うまそう。ほぼダイヤモンドですからね。ほぼダイヤモンド。ほぼダイヤモンド。でも肉はたまらないでしょ、とにかく。いや、もうとにかくたまらないんですよ。うん、じゃあね、いただいたね、この箸でね、たっちゃん箸で。はい、まず、油をね、はい、牛脂で。はい。実は今日、はい、電気じゃ嫌だなと思って、はい、ガスコンロ買いに行ったんですよ。え、したら売ってなくて。もう冬終わったんで、鍋終わっちゃったんで。いや、悲しかったよ、だから俺は。いや、鍋じゃなくて肉もあるんですけど、みたいな。このでっかいのからいきます。はい。じゃあこれは岩塩のとこ置きます。はい。うわ、じゃあちょっと、ちっちゃいのは岩塩じゃないところに置きます。はい、はい、お願いします。あー、ジューいってますね。いやでももうなんだかいいですね、やっぱり肉っていうのはね。あ、肉厚ですね、お二方とも。いや、この絵いいですね。どうですか。もう食べてないんですよ。じゃあもう最高じゃん。やばいっすよ。いや、何この絵。え、うわ、音が違うもの。上に上げときまして。いや、ちょっともうひっくり返すのはもう1回って決まってるんで。これも分厚い。うわ、これなんすか。これも分厚い。はい。あー、うわー、幸せ。はい。うわー、うまそう。いきます。うわー、見て、こことかも。わかるかな、日の光当てようか、当てようか。はい、はい、あー、きれい。はい、やばいね。見てよ、これだってすごいっすね、なんか。回していきます、これも。はい、お願いします。うわー、ついにこれが出てくるよ。出た、コーラを冷やすやつで。そう、大失敗した。ちょっと待ってくださいよ。肉の温度、ここは確かめていきます。そうですね、そっか。落としました。あ、でもいや、これ行くな、ここは行く。ちょっと一旦休ませます、肉を。あ、なるほど。これでこう、
肉を休ます。いやこれはいい、これはいやらしいね。これもエロいっすね。エロっす、うん、実はね、手ファンいただいたりしてるんですけど、はい、この大きさにね、合うあれがないのよ。あ、そうですね、ヒーのやつが、はい、だからちょっとまた買います、それは。はい、で、すごいいいからね、ティファール使う。本当はね、今日もティファール使いたかったんです。なるほど。はい、こちらでいただいたのをね、はい、使っていきたいと思います。お願いします。ありがとうございます。いただいた丼で食べていきたいと思います。はい、それではね、はい、ご飯の方を、はい、ご飯の方を入れました。それでは切っていきたいと思います。ぜひお願いします。これから切りますよ。はい、少々お待ちください。ちょっと厚めにいきますね。ちょっと細くやっちゃって貧乏なところ出ちゃいましたけど。綺麗。焼き具合もちょうどいいんじゃないですか。いやー、すっごくいいと思います。しかも柔らかいですね。柔らかい、本当に柔らかい。いやちょっとこれ全体を通してみても綺麗ですね、うん、どうですか、どうですか。じゃあ置いていきますね。うわこれ、これダメよ。こんなの見たことないっすよ。演劇人が食べるもんじゃないでしょ。はい、もうただ肉とご飯だからね、今日は。え、まだ乗っちゃうんすか。まだ乗るよ。まだ乗るんすか。肉丼ちょっと贅沢すぎますね。どうですか。いやだってもう丼には見えないっすよ、ただ肉がいっぱい。すごい。ちょっと盛り付け下手だね。いやでもなんかもういいんじゃないですか、いいんじゃないですか。なんかもっと俺はもう今美しいと思ってますよ、これだけで。あ、もう大丈夫、いける。僕はもう美しいと思ってます、これ。いただいた、見てください、はい、レモニオンソース。おお、玉ねぎとレモンが主だね。ああ結構具だくさん。結構ちゃんとしっかりしてるソースですね、うん、すごい、出てこないもん。長野さん最初なんで、この肉丼を。いや、集中できなかったのよ。締めてたもんね、のは。編集に集中できない料理が。すいません、柔らかいです。レバーぐらい柔らかいです。すっごい。柔らかいです。どうですか。あの、肉を食いたくて、はい、匂い嗅いでたら、その欲望を全て満たしてくれる味。このでっかい。いいですよ、中田さん。もう編集やってるんでね。あー、試合終了。よだれが止まらない、止まらないんですよ。肉の匂いがするんだよ。肉の匂い、肉肉しい、肉肉しい、うん、すごい肉っぽい。いやー、肉しい、本当に肉しい。それが合うのよ、また。そうそうそう、ギュッね、感じ悪い。つえー。そうそうそう。男っぽい。アメリカ人とか好きそうだよね。そうそうそう。うまそう。いや、これ何回か噛まないといけないの。そうそうそう、肉だね。これ何、肉しか信じない。肉、これいいや。美味しさを楽しみたかった。これちょっとたっぷりかけていいよ。いや、たっぷりかけて、どうする。レモンと、レモンが結構強い、噛み応えが強いです。そうそうそう、最高なのよ。でも噛み切れるの。噛み切れるし、油もあんの。そう、何これ。よし、うわうめー。今日一日幸せに頑張れそうです。うわー、ヒーローがいけてないんだよ、その光が。肉っぽいんですよ。肉っぽいですね。こんにちは、いただきます。ちゃんと食べた。いや、食べた。ただただうまい、ただただうまいけど、うん、これも、うん、うまいんですよ。みんな食うから。うん、
なんかあれですね、ジャッキーの肉みたいな。あ、ジャッキーと似てるね。肉、鹿児島だからすごく肉っていう感じ。あっちの方に、あっちの方に、あっちの方に行くとやっぱりこういう味の。それでは本当にどうもありがとうございました。また肉楽しみにしてね。じゃあ、あの今日一言もいいこと言ってないけど、一応鶴になって終わろうかな。まあじゃあ一つありがたいお言葉を皆さんに残して、ありがとうございます。それであの今日は終わりたいと思います、はい、肉を見ているとまるで大きな壁に当たったような感覚を受ける時があります。それを超えるためには肉の筋を取りましょう。達長でした。ええちょっと待って今日肉屋じゃないの？今日は達長なんですよ。今日は達長の肉の筋を、ね、肉達長、肉の筋を取れば壁を越えていけるよ。ごめんごめん、じゃあすいません。いやもう終わったから皆さん肉に迷いし子羊たちよ、肉を食べなさい。さようなら